ゆっくりの、怖い話。お隣さんに毎日自炊しないでって言われて怖い。オープンにチャンネル、VIP、そこにお隣さんが怖い人がスレを立てた。お隣さんに毎日自炊しないでって言われて怖い。さっきインターホン出たら102の〇〇ですけどって毎日自炊しないでくださいって言われた。隠しててもゴニョゴニョ、聞き取れなかった。が飛んできててわかるんですよって、どうしよう。お隣さんに何か飛ばしている位置が悪いのでしょうか。自分で解決しないこと、大家さんに相談。うわやばそう、何飛ばしてんだよ。位置が何を飛ばしているかによってどちらが悪いのかわかりますね。月曜になったら連絡する。挨拶来た時は普通だったよ。こっちが聞きたいよ、なんとかウェーブ、ウェブって。やっちまおう。何をさ、当たり前だけど生活を正してるだけだし、あなたは悪くない。お隣は基地っぽいね。残念だけど最悪引っ越しした方がいいよ。電磁波過敏性なんたらの人で、位置が毎日電子レン使うせいで頭痛くなっとるのかもしれん。そんな人が普通の集合住宅住んじゃダメじゃないですかね。糖質だな、マイクロウェーブか、まさかパナウェーブとか。もうやっちまおうよ、やっちまえば解決だよ。後片付けさえすればね。その方が怖いわ。そういうやつの思考回路マジで気になる。自炊することでどんな不利益かぶるのか。だから電波が飛んでくるんでしょう。統合失調症とかの人なのかね。とにかく刺激しないことと、大家さんだな。警察ってこういう時どうなんだろ。多分民事不介入じゃないですかね。大丈夫、大丈夫だから、思いのほかバレないし。さっきから変な人がいますね。その人統合失調症っぽい気がする。やっぱり統合失調症の人なのかな。匂い強い料理はしてないし、音も立ててないからな。ちゃちゃっとね、やっちまおうよ、大丈夫。さっきからこの人色変えてないのにはっきりわかるのなんなの。よし、自分のドアに気違いっぽい張り紙を貼るんだ。目には目を、歯には歯を、気違いには気違いを作戦ですね。明暗かと一瞬思ったけど向こうさんがちょっと危ない人かもなので却下です。検索してみると A4、電磁波過敏性症候群的な病気はある。この人さっきまでやっちゃおうって言い続けてた人です。気違いムーブはやめたようですね。電波過敏症と料理は関係あるのかな。電波だとしたら昼と夜中のが飛ばしてると思うけどな。その症候群の場合はよそも関係なく入ってくる電磁波に体が過敏に反応してしまうのさ。お隣はそれをあなたのせいにしているのかもしれない。マイクロウェーブ、2.4GHz 嫌いなら、Wi-Fi もダメだな。マイクロウェーブでもパナウェーブでもないかな。聞いたことない言葉だったけどゴニョゴニョって早口だったからわからない。今度言われたら、何時頃が気になるか聞いてみよう。炊飯器が動いてるせいか、電子レンジのせいか、気違いか、わかる。まあつまり、ドカンと一発やっちまえばいいだけなんだけどね。下の人はまた元に戻りました。皆さんの言う通り月曜に速攻管理会社さんに連絡します。何かあったら警察は動いてくれるのかな。警察は何もしてくれないよ。だからあなたがやっちまうんだよ。大丈夫だよ。楽しませてくれようとしてくれてるのかわからないけど本気で悩んでるからもういいかな。いい加減拒絶されました。ってことはネタスレではなくマジな相談なようです。警戒くらいだと思うよ。何もないことを祈ります。民事不介入だから、何か起きないと動かないよ、警察は。お隣さんの向こうの人にも言ってることになるのかな。機会あったら聞いてみたいけどその人もなんとかウェブがどうとか言ってきたらどうしよう。ないでしょ。そうだよね、さっきあったことが怖すぎて変な不安に陥ってた。もしそうなったら、すぐさま引っ越すことを勧める。むしろそうだったら自分が異常者かもしれないな。でももし、自分が異常者じゃなくて103の人もそうなら引っ越しするしかないかな。結構お気に入りだったから残念。安心しろ、立派に生活してるあんたは、ものすっごい常識人だから。そうでありたい、お隣さんの独り言が怖い、何かに語りかけてるような叫んでるような、昨日まであの人普通だったのに。一度表面化したら、一気にいろんな行動に出ることがあるから気をつけてね。近隣トラブルも多いみたいだから自衛はできるだけします。今は隣でむせび泣いているだけだから大丈夫なのかな。と、ここらで終わりみたいな空気になりましたが突如こんな書き込みがありました。おまわりさん来ました、解決でいいのかな。おまわりさん有能すぎませんかね。お、無事に解決したか。おまわりさんに事情聞かれて料理の残りをおまわりさんに見せてきた。念のためですからって何度も申し訳なさそうに言っててこっちが申し訳ないわ。通報したの、いつの間に。多分他の人、結構叫んで泣いてたから。お隣さんに言われたこと伝えたら次は迷わずに110番するように言われたのと、警察署の電話番号とかもらった。お隣さん家はまだおまわりさんがいるみたい。いや、隣人と離れるまでは終わりなどないぞ。あ、とりあえずは多分安全になったし、震え声。一を脅かそうとする住人たち。さっきより激しく叫んでる、近所の沿線の急行が増えないからどう、とか叫んでる、全然終わってなかったわ。そっと外を見たら引きずられるように連れてかれてるお隣さんがいた。昨日まで普通だった人がああなるとは思えないし思いたくない。何があったんだよ、怖いわ。103の方に聞いたら同じこと言われてたみたいだった。とりあえずみかんもらった。みかんのお返しにお米って大丈夫かな。実家からもらったやつなんだけど。これが1の最後のレスになりました。その後お隣さんはどうなったのでしょうね。ちょっと短かったのでお隣さんにまつわる怖い話をいくつかまとめていきます。今日起きた信じられない話。
数ヶ月空室だった隣の部屋に、夫婦と子供二人の4人家族が引っ越してきました。部屋の前で少し話をしていると、話しながら奥さんが玄関の上にかけた表札を見て驚愕。同姓同名だった、漢字も読みも全く同じ。しかも、家族全員、夫同士も、妻同士も、子供たちも、表札を見て固まってる私に奥さんがどうしたの？というので、私が黙って指差した方向にある、我が家の表札を見て奥さんも絶句、その後家から出てきたご主人も話を聞いて表札を見て絶句。唯一、我が家は男の子二人で下の子の名前が女の子にもつけるような名前なのだけど、お隣さんの下のお子さんは女の子で同じ名前だっていうことだけが違うくらい、ついでに夫婦の年齢も子供たちの年齢も全く同じだった。怖くて誕生日までは聞けなかった。お隣さんが怖い人ではなく、偶然が怖いという話でした。アキラ、とかだろうか。しかし本当ならドッペル並みにショッキングだ。普通にアンビリバボーとかに紹介できるレベルだと思うんだが、面白すぎるからテレビ局に投稿して、宅急便と郵便や泣かせだな。間違えて隣に届いたりしちゃいそうですね。以前、友人が安アパートに住んでた時の話、お泊まり約束で遊びに行ったら、注意事項を申し渡された。壁とか床とか超薄いから、忍び足で歩いて、会話はささやき声で、テレビラジオは9時以降厳禁、お風呂も9時までに入って、ドライヤーは10時まで、それで11時までには就寝ね、起きてても電気は消すよ、遅くまで起きてるだけでクレーム来るから。友人の話によると、両隣が騒音に神経質なクレーマーだと、もちろん家主の言うことですから従うしかない、ある意味健康的な注意事項だし、部屋に入ってからの会話は、ほぼ筆談で済ませた、突発合同士の打ち合わせだったから、髪を挟んで燃え語りを繰り広げた。深夜になると、右隣から、うるさいうるさい死ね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 殺してやる、の呪詛、左隣からは、黙れ黙れ俺のことをバカにしやがってバカに、エンドレス、の規制、上下の階のどっかから、毎晩うるせえ、お前こそ、死ねえ、の怒声が、翌朝友人に、よくあんなとこ住めるね、と聞いたら、安いから、と答えが返ってきた、が、結局友人も数ヶ月後引っ越した。理由は、左隣と右隣のドアをすり抜けて行ったり来たりする白い人を見たからだそうだ。白い人が入るとほぼ同時に、隣人の部屋からは絶叫が聞こえてきたとか、あの白い人が来るからお隣さんたちもあれになっちゃったのかな。うちにも来たらたまんないやって思って、笑い、友人が何でもなくて幸いだったが、聞いてるだけで壮絶だった。いろいろとやばいですね。そもそもそんな家に友人を招くということができる友人さんも結構ヤバめだと思います。超怖えっていうか騒いでなくても呪詛と被害妄想のサンドイッチになるんじゃ、注意事項全く意味ねえじゃねえか。そんなところに少なくとも数ヶ月以上住んでて平気だった友達がある意味一番怖いわ。一番怖いのはそんな状況を流せる友人なのかもしれませんね。言葉にすると大したことないが体験するとじわじわと来る話を一つ。うちの周りはすごい静かな住宅街で、最近引っ越してきたんだよね。うちは線路沿いに立ってるから電車が通る音とかも聞こえるくらい静か。昼間は道路で遊ぶ近所の子の声とか丸着声だけどね。で、俺両親と姉貴と弟と一緒に住んでるんだけど、家族で姉貴の買い物に付き合った時弟と俺はパスした。姉貴買い物長い、弟も小さかったし、まあ、それは置いといて、弟がいきなり、ねえ、なんかお祭りやってるの、とか言い出して。はぁ、とか思いながらも弟が言うように外の音をよく聞くと祭り林っていうの、太鼓の音が聞こえててさ、マジか、とか二人でテンション上がりながら外出ようとしたら家族帰ってきて、あんたらこんな時間から何しに行くのよ、って母親に言われて、弟が、お祭りの音がする、って言った、そしたら母と姉貴と父さんなんて言ったと思う。はぁ、そんなの聞こえなかったわよ、家の中にいて聞こえるのに外から聞こえないわけない、なのにみんな聞こえてないっていう。実際、その日やってる祭りなんてなかった。その場は弟と俺の聞き間違いで収まったけど、それから一週間くらいして今度は俺一人で留守番してた時、また、聞こえた。どんどんどんって聞こえてくる。さすがに気になって外に出てみることにした。サンダル突っかけて外に出た。なんか駅の方から音が聞こえてる気がして、とりあえず向かおうとした。だけど、うちのお隣さんはおばあちゃんとおじいちゃんの二人暮らしで、古くから住宅街に住んでるからって、引っ越してきたばかりの俺ら一家にとても優しいご夫婦だった。そのご夫婦の奥さんが、家の前を掃除していたのだが、いきなりほうきを置いて俺の腕を掴んで、お祭りの音が聞こえるの。って言った？怖かった。心読めるのかと思った。とりあえず、はい、ってうなずいたら奥さんは突然真顔になって、言ってはいけないよ、と言って腕をなおさら強く掴んだ。いつも優しいおばあさんだからすごくビビった。ここら辺でお祭りは絶対にやらないの。だから、言っちゃダメよ。理由は教えてくれなかったけど、その顔がすごく真剣で逆らえなかったからその場は素直にうなずいた。やっと解放されると思ったら今度はぐっと顔を近づけられた。お祭りの音は、聞こえても無視しなさい。人に話しても構わないけれど、お祭りの方に行ってはダメ。すごくすごく真剣な顔だった。怖くて怖くてコクコクとうなずいて、話してもらった手を押さえながら全力で家まで逃げ帰った。お祭りについてったらどうなってたんだろうな。弟はあれ以来聞こえてないらしいけど俺には未だに聞こえ続けてる。
っちな、これ書いてるのはまた一人で留守番なので音が聞こえてきて基本チキンな俺がどうすればいいかわからなかったから、おばあちゃん曰く相手が飽きれば離れるらしいね。早くしろ、聞いてくれてありがとね。私が好きな系統の話でした。お祭りに行ってしまったらどうなるのでしょうか。めっちゃ気になります。気になる、お祭り行ってきてください。行ったらヤバいお祭り実況すれ立ててください。いわゆるたぬき林というやつか。似た話を何度か読んだことがある。このスレだったかな。不可解かこのスレかで、結構昔に祭りなんかやってない期間に、しかも夜中や早朝にどこからともなく祭り林が聞こえるって投下されて、俺も私もってレスがたくさんついて、祭り林が聞こえるってセンスレまで立ったよ。だけど結局は謎のまま終わったんだが、言っちゃいけないなんてわけ知り顔の登場人物が現れたのは今回初だな。タヌキとか妖怪とか、人間じゃないものの祭りだとしたら見に行かない方が正解だとは思うが。何その専門スレ、今度探してみよう。タヌキ林は古くからの日本の伝承でしょ。各地にそういう話が伝わっているということは同じ経験をした人が少なからずいたということかもしれないけど。昔からよくあることなのでしょうか。隠れ里みたいな、隠れ祭り、みたいな感じなのでしょうか。てかこれはお隣さんが怖いわけではなかったね。いかがでしたか。あなたの隣に住む人はどんな人ですか。あれ、日中常に家にいる私は近隣の人にどう思われているのでしょう。いい歳こえてニートとか思われているんでしょうか。隣に普通の人が住んでても世間の目が怖いですね。ぜひ感想をお聞かせください。ご視聴くださりありがとうございました。また見てね。